はい、どうもヒカルです。今日なんですけども、今日はですね、皆さんにちょっとした告知と募集があります。はい、まあ、僕ね、柴田は、もうヒカルくんがいなくなったということでね、皆さんのこのヒカルロスを救うために二代目ヒカルとしてこれからまあ活動していくわけなんですけども、まあ、僕がね、やっぱこれからヒカルとして生きていくのには、なんて言うんですかね、まだ足りないものってあると思うんですよ。で、そのなんだと思います？僕に足りないもの、僕にヒカルとして足りないもの、はい、これ、まあ、まず答えから言いますけども、行きつけのおもちゃ屋と行きつけのゲームセンター、まあ、厳密に言うと行きつけのおもちゃ屋とその店長ですね。店長、あのうさんくさくてなんかお金が好きそうなあの店長みたいなやつが今の僕には絶対必要だと思うんですよ。で、今日はですね、これから柴田、まあ二代目ヒカルが、行けるって言って撮影させてくれる、おもちゃ屋さんとゲームセンター、こちらを募集したいと思います。まあ、僕がまあ、行きたい時に行ってですね、まあ、多分閉店後とかになるんですけども、閉店後に、まあ、そのおもちゃでこう撮影させてもらったりとか、ゲームセンターのゲーム機で遊ばせてくれるところ、このね、お店をね、募集したいと思います。まあね、そんなことやって、まあ、お店になんか利益あんのかとか、いいことあんのかって、まあ、思うかもしれないですけども、まあ、なんかヒカル、まあ、初代ヒカルがね、アイビスとか、有楽舎に行くようになってから、なんか客入りがね、なんか2倍とか、2倍、3倍に増えてるんだって。なんで、まあ、僕もね、まあ、ヒカルまでとは言わないまでも、相当 YouTuber として有名なんで、僕はお店の名前を出して撮影すれば、それはお店の、まあ、宣伝になると思うんでね、多分結構なプラスになると思います。ということで、今回、この2代目ヒカルを、なんか使ってくれるというか撮影許可をくれる、おもちゃ屋、まあ、イエローサワリみたいなカードゲームでもいいですし、まあね、もうね、もうぶっちゃけ何でもいいですよね。面白い、なんか名物店長みたいなのがいれば、まあ正直、居酒屋でも何でもいいと思うんだけども、まあとりあえずはおもちゃ屋。やっぱYouTube のキッズは、アホなんで、やっぱ、まだゲームとかおもちゃとか、やっぱ好きなんですよ。ということで、YouTube のね、アホなキッズが好きそうなおもちゃとかを置いてある店とか、あとゲームセンターの店長さん、もしよければね、この動画を見たら僕に連絡ください。はい、そんな感じで。あとはですね、やっぱり僕、に足りないものって言ったら、やっぱプレゼント企画だと思うんですよね。ということで、僕はですね、まあ、本家の初代の、ヒカルとは違って、月間のバット数、まあ、ヒカルはこういいですで、プレゼントを、まあ、上げたり上げなかったりしてましたけれども、僕はですね、このバット数、月間のバット数かける1円のね、プレゼントを、皆さんにあげたいと思います。なので、僕の動画にはね、必ず皆さんバットをつけてくれれば、幸いです。はい、そんな感じですね。これから柴田、本当にね、二代目ヒカルとしてやっていきますので、皆さん、やってほしい企画とかあったら、ぜひとも僕のね、ツイッターとかにね、なんかリプライとかで、ね、もらえれば、まあ、目についてね、面白そうなやつはやっていきたいと思います。はい、そんな感じでね、ゲーム、おもちゃの、店長さん、そしてですね、まあなんて言うんだろうな、まあ、バット評価の方ね、皆さんぜひともお願いします。はい、そんな感じで今日は二代目ヒカルの、まあ、告知募集でした。はい、そんな感じで、今日はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。